もさっき当たったんですよね。バレちゃったんですよ。さっき抜けちゃったんですよ。いや俺はあ、じゃあ最初そうですよね。チャンスありますよこれ。松川さんが釣ったぐらいですからね。今日はいい日ですよ。これ音声入ってるからそれでパンパンでパンパンです。あのサイズがそれだったらパンパンになっちゃうんですよ。見えた。最後こっち一段下がってもらっていいですか。